じゃあ今回は何のお話で、あのインパクトまでいきましたね。そうです、テイクバックして切り返しして、うん、で切り返し最中のフェース面の向きのコントロールというところで配屈っていうのがポイントだよっていう話までは今来ました。はい。でその次にやった練習方法がこれです。いろいろやったんだね、短期間にね。合計3回今、はい、こういう背屈を維持したままフォローを取る、フライングウェッジという動きになります。特徴、グリップがあれか、そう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 、そうです。はいはい。よくヘッドを走らせましょうみたいな、なんだろう、ことを言うと思うんですけど、その時のチェックポイントって後ろから見た時にグリップエンドが見えるかどうかっていう話なんですよね。なんだけど手首返すって本当にいろんなこと起きちゃうんで、僕はあんまりファンじゃないんですよね、その打ち方に。でこのヘッドを走らせてグリップエンドが後ろから見える形の対象になるのがフライングウェッジっていう動きになります。うん、これはゴルフの物理と幾何学の本にである、あのゴルフィングマシンっていう、はい、紹介されているもので、まあこれが超一流レッスン本ですね。いやもう本当読むのつらい。僕学生の時4年かけてようやく読めたから、で内容分かんなかったっていう。分かんなかったの。分かんなかった。そう、講師 でもあれの申し子がデシャンボーでしょ。ああですよね、一応そういうことになってるんだよね。はい、なってるけど本当にそうだと思うんですよ。そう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 、スイングゴルフの物理学者っていうぐらいです。そうそう、いややっぱね共通のところがたくさんあるので面白いですよ。そう、あの、ね、出会った頃の石井亮介プロはインパクトを打った瞬間にもうヘッドがこう上の方を向いてますから、ね、こういうことですか。そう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 、やっぱりリストが強いんだなと当時は、はいはいはい、まあ、思ってましたけど、その通りですよね。フェース開いて閉じてのスイングをされてたから、うん、絶対そうなるんですよね。なんだけど、うん、まあ特徴はこうちょっと軽く打ってみますが、ここからここに来た時に後ろから見て体で手が見えない、手内側、クラブヘッド外側っていう関係性をシャフトが地面と平行の時に作るっていう感じなんですね。でもう一個ポイントがあって、その時それはこの時にこのエッジが地面と垂直みたいな感じになります。でこれは何でかっていうと、これもしもこのエッジが地面と垂直でない場合、開いちゃう人多いですよね。その通り、フェースを軌道に対してスクエアっていうのができなくなっちゃうね。ということでできない、こうなっちゃう、これそう、これダメなわけです。ちゃんとこうしたいんですよ。でそもそも水平できない人多いよ、みんなね、こうなっちゃう。そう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 、それは右の手首の背屈がなくなっちゃってるっていうことになるんですよ。ちゃんとこれが右手首の背屈っていうのができてたら、ずっとこのフェースのローテーションを押さえつつハンドファーストの形をキープしつつ、でそれができると、この間ずっとフェースがスクエアなんですね。そうそうそう、軌道に対してずっとスクエアだからわちゃわちゃしないよっていう話になってきます。でこれが結構大切なんですよね。理由は手首を返しちゃうとヘッドの軌道ってインサイドアウトっていう風になりやすい、はいはい、でインサイドアウトっていう風になると、ちょっと凌介さんいいですか、ちょっとインサイドアウトっていう軌道で振ると、はい、このようにちょっと失礼、後ろから失礼、こんな感じでクラブのヘッドの軌道が過度にインサイドアウト大きく、インサイドアウトがちょっと大きくなっちゃうんですよ。で結構自然に見えるんですよ。これでもあのシダルのレッスンの一番最初にここに棒があってできますかっていう、そうそうそう、あれの元ネタ。元ネタ。いやあれ使っていただいて嬉しかったですね。名前出さないとダメじゃん。あれでも一応本人にはやっていいって。そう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 。じゃあそのこれの問題点は、インサイドアウトが角になればなるほど曲がりの幅が大きくなってしまうってことですね、はい、なのでこれでボール打つと、ちょっと打ってもらっていいですか、まあグイーンって大きく、うん、こういう怪しげなビッグフックで距離稼いでる人結構いらっしゃいます。
そう。でまあ一応それでゲームが成立するんだったら全然 OK なんですよね。あとねめちゃめちゃフックに悩みすぎて。パス出てる。パス出てる。出てます。うん。めちゃくちゃフックに。8.9 度インサイドアウトです。めちゃくちゃフックに悩みすぎてどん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 スペックがあのハードになる。ダメなんだ全部左行っちゃうんだよって。はいはいはい。ロフトは減らすわ。先端は硬くするわで。そうそうそうですよね。そうなっていっちゃうんですよ。そう。なんだけど、それって手首が返っちゃうともうあの、まあ、インサイドアウトに振って手首返ったらもう絶対に面自体もすごく右向いちゃって返しちゃいますよ。返すとこうなります。そう、そうチーピンかプッシュアウトか、プッシュアウトかどっちかのミスが出やすくなっちゃうんですね。ここまでひどい人いないかもしれないけど、上級者とか下手したら女子プロとかとちょっとこういう感じの傾向の人まあまあいらっしゃいますよね。ちょっと下から入りやすいタイプ、はい、で今ぐらいの幅だったらいいんですよね、うん、だけどこの時って必ずローポイントが移動しちゃうんですよ。スイングのした時の最下点ちょっとじゃあいいですか、うん、このクラブの振ってる時のパスヘッドの軌道がニュートラルに近いとクラブを振り上げて振り下ろした時左の肩がスイングの中心にとして僕ら考えてるんですけど、ここからクラブを振り下ろすとだいたい左足の前もしくは左肩の下っていうのがスイングの最下点なんです、ね、なのでこの最下点に向かってクラブのヘッドがダンブロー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 ボールヒットしたと地面をガリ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 って削っていくですよ。でいう感じでここに最下点が来るんだけど、インサイドアウトが大きい場合ここにあった最下点が一気にここら辺に移動しちゃうんですね。そうするとダンブロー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 一旦地面タッチした後アッパーアッパーアッパーっていう風に当たっちゃうんですよ。でポイントはこの子が本領発揮できるのはドライバーとパター以外の地面から打つクラブっていうのは上から下に打つとベストパフォーマンスが発揮されやすく、レベルだとまあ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 アッパーに打てるようにあんま設計してないはずなんですよね。なのでアッパーに打ったらあのまあ高打ち出しの球になっちゃう。だからビッグドローを打ってる人でやりすぎちゃう人っていうのは球高く行きすぎちゃう。だってアッパーブローで打ってます。この手の人だからあれですよね、スプーンとかチョロとかもありますよね。そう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 、ね、だからインサイドアウトがすごい強い人っていうのは比較的アイアンは打てるけど、あとドライバーも打てるけど長物が打てないっていう人がすごく多いんですよね。でそれは全部これが原因に僕らは思ってる。なのでこれを減らすためのフライングウェッジっていう風な感じになるんだけど、これをやるとこのインサイドアウトって振っていたのが急にこの向きがこっちに変わるっていうことが起きるんですね。でヘッドの軌道っていうのはまあちょっとだけインサイドアウトの場合ボールの曲がりっていうのはすごく小さいドローになります。まあ今ちょっとインサイドアウト、これがちょっとだけインサイドアウト大きいよっていう状態、 3.3 度インサイドアウト、はい。でここから中くらいの綺麗なドローインサイドアウトで最大のインサイドアウトってなるとどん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 曲がりの幅が大きくなっていくんですよね。はい、ということでこれで打つのは嫌だよっていうことなのでフライングウェッジをしてボール打つとこれでこんな感じ、はい、ボーテージ、うん、ちなみに、まあ、仮にね、はい、おうちにトラックマンがある人で、はい、ああ俺もっと上手くなりたいなと思うとクラブパスどのくらいの度合いを目指したらいいですかね。僕3度くらいがちょうどいいかな。3度くらいでの以内のインサイドアウトないしアウトサイドインで、うん、球をコントロールしたいなっていう。そうそうそう、はい、そんな感じです。でそれがもしインサイドアウトが大きかったらどうぞ。それこそ小山さんやられてたこれ
氷に当たらないようにってなると、はい、パスが一気に変わるんですよ、ね、0度ですからそうさすがです。いやでも僕もドラッグマン社の人と話をしてて、やっぱり3度以内をまず目指しましょうっていうか、まあトップレベルは、うん、まあ、3度以内だったらもう本当にもちろん超トップは0とか1とかって出てきますけど、まあ一般的には3度に収まってれば、でまあ6度以内でいつもそれで安定してるなら、まあ多分球は安定してるよ、うん、4度以内だったらシングルクラスかなと。時計の針で1分ですからね、6度って、うん、だそれの半分で3度なんで、うん、そんなもんか。360を60で割ってますから。そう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 、あんな感じ、うん、おお。これはどうやって練習したの？力づく。まあこのフライングエッジを本当にやっていくと、パスは確実に、もう手の位置が全然違うんですよ。インサイドアウトに振ったら手ここに来るんですけど、極端な、でもこっちに来るんで、勝手にこっちにクラブのヘッドを振り抜けるようになるみたいな。これは自分で撮るしかないですよね。撮るって何？あ、いや、自分でカメラで、スマホで自分のスイングを後ろから撮る。僕は、実はさっき大輝くんが上げて下ろすときにこう背屈を入れながらって言ってたんですけど、どうもこれが僕はタイミングうまく取れなくて、自分で練習の時にもう背屈させて、背屈したところから上げて、背屈したまま打ち終わるっていう練習をずっとやってました。背屈でこっから上げて、うん、この感覚をつかむっていうか、このまま当てるっていうのを覚えようと思って、で大工にもう上げながら背屈していいって言ったら、まあそれはそれでもいいよっていう話だったので、もう上げながらこうやって背屈してました。あったあった。なんか携帯の練習で、あれってどのタイミングでもこれ入れていいんですよね。振り上げていく時に入れる人が好きな人もいれば、僕はここら辺でクイッてやるのが好きなんですけど、まあそれどの振り下ろしてくるタイミングでこうやる人もいるので、極論ダスティン・ジョンソンみたいな感じでクッてやってからやったらいいじゃんっていうのがあったんで、まあまあそこまでいかないにせよ、こう先に入れて、そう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 って感じですね。もっと力弱くすれば、さっき大輝くんが言ってたこの辺もできなくないんですけど、ちなみにボールの位置は一緒でいいんですか、いつもと一緒でいいと思います。だいたい左足内側からボール3個ぐらいがアイアン、2個のところにハイブリッド、フェアウェイウッド、はい、このグリッドっていうんですけど、まあこれがクラブのヘッドの移動、あ、軌道を表してて、これがセンターラインで、この斜め棒の先にボールが来るように構えるんですけど、その際左足はこの縦棒の横に置くみたいな感じになります。でここにボールを置いて、ちょっと真ん中の2本がよくわかんないんですけど、あ、はい、その左が垂直、これ垂直です、かかとの垂直、あ、赤は斜めにこう置いてありますっていうのは、これがクラブのヘッドの軌道を表してて、でここが最下点になる、はいはい、で最下点よりもちょっと内側にボールを置いて打った場合、正面から見たらダンブロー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 ってなる、はい、でここが最下点だから、だ最下点のちょい手前にボールを置いて打つと、マイルドなこう急すぎない浅すぎない入射角度で、正直な質問で恐縮なんですけど、はいはい、最下点はどこにあるんですか？左かかとの前なんですか？左肩の下です。肩肩左肩の下、脇って、うん、なんか僕もそれ誰かに聞かれたんですけど、はい、脇ってどっから来たんだろうって。左の肩でいいと思うんですよね。一応 GH ショーにとって上のヒューブラだったかな、あの肩ってことは、まあ、かかとよりもちょっと左ぐらいに感じるんですけど、そうですかね。 ここからこう来た時、トップの肩、いや切り返した時のここら辺だ、ここから下ろすよっていうで、ダウンスイング中、体ってこっちに移動し、スイング中、僕らのスイングのモデルだとずっと体って目標方向に動き続けるっていう動きが入るので、うん、そこからさらにこっちに切り返してスライドしていったら、本当はここじゃないんですよ、最後の点もうちょっと先になるっていうような感じなので、ちょっとこれはなんだろう、簡易版なので、最後の本当はこっちみたいな。でまあ、これで最下点の
ちょい手前にボールを置けたら、はいはい、入射の角度はダウンブロー正面から見ると横から見たらインサイドアウトになるよっていう感じになるんですね。でこれでこの斜め棒に沿ってこのフェースのスコアラインとかを合わせてフェースを右に向けて構えてボールを打てるとちょっと右に出て左に返ってくるドローボール打てるよみたいな感じなんですけど、うん、そうなのでこれを延々と打つっていう感じになります。じゃあスライス打ちたかったらボールを左に置くんですか。ああ一応理論的には僕もあのこれ新飛球の法則っていうのを学んだ時のスライスの打ち方っていうのは最下点の左足あの先にボールを置いて、はい、フェースを左に向けて打ちましょうっていうやつなんですよね。これで打ったらそうするとちょっとあれだな、ハイフェードになりますか。そうですね、一応ちょっとこれ僕のクラブよりもだいぶ来角立ってるんで捕まっちゃいましたけど、ここに置いて僕自分のクラブで打ったら大体あんな感じ、あーかすかにいったっすね。言い換えるとアイアンスライス打つときにあまりダウンブローには入れない。いやここがこれはあくまでも理論的な話で、でもこれをまあ学ぶじゃないですか、はい、アメガルプロって。そしたら彼らってこれ実践で使えるかどうかっていう話をすごいするんです、うんうん、で結論使えねえっていうことになるので、そのこのグリッドをそのまま斜めに傾けるっていうのをして、ちょっとあのこの形ちょっとこれ傾いた手で打ちます。これでドローと全く打ち方一緒なんだけど体のちょっとだけ変えて、スイングのダイレクションを左に向けちゃうんです。そうスイング自体を変えあの向きを変えて、でも同じドロー系のスイングでああいう感じに、僕はスイング何にも変えてないつもりなんだけど、フェース向きは変えるんですか。フェースの、いや この形のままちょちょって体の向き変えるだけなので、うん、ターゲットの位置は決まってるけど、はい、体の位置がやや左側に向いて、そうこのターゲットラインに対してのクラブ振った時のフェースの向きとヘッドの軌道を変えてるってだけなので、そう結構マニアックな会話なんです。そうあとフライングエッジした後のその後どう手を処理するのっていうのが、手をどう処理する、ここで終わっちゃった、それでいいんじゃない。いやいや、ドライバー打ってこういう人いないじゃないですか。そこから次があるんです。なるほど。そうというわけで、どうするんでしたっけ。ドライバーでアイアンでいいですよね。はい、アイアンでいいです。はい、フライングエッジの練習、まあざっくりとしか紹介し作り方さっきチェックポイントだけ言ったんですけど、うん、これってさっきお話もあった通り球低くなっちゃうんですね、はいはい、言ってみればノックダウンみたいな打ち方になってしまうんですよ、うん、手首の動きがなさすぎて、うん、だけど球止めなきゃいけないんですよ、グリーンってなったら球高さが必要ですよ、はい、ということでここから先ある動きが必要になってくるんですね。おでその動きをバックスイング中にコッキングするよ、で振り下ろしてくる過程でまたほどけていくよ、でフォローでもう一回コッキングするよっていうのでリコックっていう動きがあります。この動きがあると球っていうのはなんていうの、リコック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  RE ですね、リコックで、リコックが入ると球っていうのは勝手に高くなるよっていう感じなんですよ、というわけで、はい、一回バックスイングでコックが入って、まあ、でインパクトでほどけてまたコックが入る、そうなんだけど右の手首はフェース面のスクエアをこうなるべく維持したいわけですよ、この背屈はもうキープしたいんですね、はい、だけどフォローの方向に行きたいんですよ、そしたらこうするしかないわけですよ、そう右の前腕は回転してくれるんですね。であと左の手首ってレディオディビエーションっていうんですけど、こっちがいいかな、こうちょっとこんな感じで、ここで左手でクラブ持ってこうやってもらっていいですか。ここから手首こ縦に動くんですけど、縦のコッキングと言われてる、そうで、これは今あのちゃんとレッスンの時に話したんですけど、
手首がこっちに左手首が背屈した状態で手首って折れるとすごい動かせるんですね。だけど実際やりたいのはここフラットの状態で手首縦を上げたいんですよ。だけどこれってすごく動けるレンジがちっちゃいんですね。なので右手首のこの背屈とに手伝ってもらう。ここから右手首じゃない、右の前腕が体内内側に回転するよっていう動きをフォローで入れてあげれると、左手首ここ、これだけしか動かなくても一緒に動いてくれるんですよ。そうすると、じゃあちょっと構えてもらって、なるほどなるほど、そうそうそう、ここからそう、こんな感じで、これができた時左の手首は平らになるんですね。もしもここでカッピングしちゃうってなると、このクラブのフェースって開いちゃうんですね。もしくはここでこの形を作るためにはダウンスイングからもう準備が始まるですよ。っていうので、ここからアッドロフトって角度を足しながら下ろしちゃうってなるんですけど、ここまでキープできたらディロフトできたまま、ディロフトしたまま軌道に対してスクエアトゥディアークっていうのができるっていう感じなんで、これ結構僕の秘密だったんですけど言っちゃったそうそうそう、そうすると、まあちゃんと捕まった球打ち続けられますよみたいなところなんです。これ動画には入れないですけど、あ、いいですよ、入れちゃって。僕のコーチの大本健太郎さんも、はい、こっち見えるように こういう感じで。あ、でもこれってロールなんですね。まあちょっとロールしますよね。そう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 、ちょっとだからこうじゃなくて、こういう感じを作れる。そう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 、はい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 、そうだ、健太郎さんにも挨拶いかなきゃ忘れてた。コーチは結構ロールさせる派です。あ、そうなんか今ローテーションなんかこのフェースのこのトルクをこう使いたいって、はいはいはい、なんか新飛球の高速の話を昔した時にこうだねみたいな話をしたことが、基本理論は教えてくれないんでドリルをひたすらやらされて、あ、はいはいはい、あとはよく僕も何が起きてるかわからないというスタイルなんで。なるほど。実際これ3回目のセッションで、まだちょっと僕まだ間に合ってないんです、これまだ、はい、いや一応多分こうなんだろうなってやりながら、フォロー以降はちょっとなんか怪しい感じがする、もじもじはっきり言って、はい、あれなんか気持ち悪そうね石井さんって。ゆうすけさんはまあこれからまた最後に教えるであろうことは、フォローで手首をうまいこと返せちゃうんですね、うん、はい、なのでギアーズで P9 右腕が地面と平行になった時にここの幅が大きいはずなのか、実際ボール打つと結構グリップエンドここに P8 か、はい、P8 来た時ここにまた収まってるはずなんです、ね、うん、なので手首の動かし方はいいんだけど、その動く量が大きいはずなんですよ、はいはいはい、なのでこの動きを作ってできちゃってるのをもっと遅くしてここの幅を広くしてっていう風になると、動きがここでいろいろ起きすぎちゃってるのを減らすっていうのができて、よりスムーズになっていくんですよ。やっぱり石井さんというとリストが強いスイングっていうね印象が僕はありますね、まあ、ここだって使って打つように習っちゃって習ったまんまプロゴルファーになっちゃった実際強いと思う、右左手首の手首をずっとこういう感覚だけでゴルフやってました、うんうんうん、こうしといて横向いこれで横向いてドンって打ってましたからね、もうダフっちゃいますけどね今これやるとそうですね、スイングの半径長くなっちゃうからね、そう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 、やばい名前出てこなかった、マスターズチャンピオンでジオープンチャンピオン、ペース返さない人、ニクワード違う、球飛ばないけどパー5のバーディーダッシュ率が高い人、誰だっけ今 PXG にいるのかな、え顔が四角い人打ち終わってこういう人、こんな感じで絶対タイ君とのセッション中にも出てきたんだ、あザック・ジョンソン、ザック・ジョンソン、あザック・ジョンソンだ、はいはい、僕だから元々の僕の感覚はルーフ・ドナルドっぽいんですよ、はいはいはい、うん、で、ザック・ジョンソンみたいにこう伸ばしていきたいです、そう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 、
からっていう風な感じでここをワイドにっていう感じ。でもヘッドスピードは落ちないんですね。あ、落ちないですね、うん。どきょくたんにやったら。これ今、チダル TV なんですか？でもこれは。いや、もうわかんない。もうわかんないってますよね。白井さんがうまくやってくれるでしょ。はい。はい。じゃあ最後になんかもう一個。最後ドライバーの話がしたかった。じゃあそれやって、はい。はい。でドライバーやって、その時にアイアンのローボールのドリルが出てくる。はい。今回の宮崎大輝プロをお呼びしたコラボ、ご覧いただいたと思うんですけれど、ぜひ、宮崎大輝チャンネル。はい。大輝宮崎チャンネル。多分チャンネル登録の方ぜひよろしくお願いします。よろしくお願いします。ローポイントコントロールチャンネル、そう、ここにこうローポイントコントロールの書籍も多分ここに絵が挿絵が入ると思うので、はいはい、ローポイントコントロールの宮崎大輝講師でございます。はい、よろしくお願いします。ぜひチャンネル登録してあげてください。一応ですよね、こうやってニューヨークで活動してる方の、うん、ね、ノウハウがこんな感じで学べる。人生かけてスタッカーのチルト勉強してますから。全部、はい、人生かけてますから、うん、そうそう、大変勉強になりました。ありがとうございます、はい、ぜひまた日本に帰ってきたらまた来てください。お願いします。ありがとうございます。またゴルフ行きましょう。ぜひお願いします。以上です。